大丈夫ですかね。
はい、では帝国になりましたので始めさせていただきます。私今日司会を務めさせていただきます小国社ディテール編集部の前田と申します。よろしくお願いいたします。今日会場にお越しの皆様、そして、YouTube でライブ配信をご覧の皆様、ご参加いただきまして大変ありがとうございます。小国社はおかげをもちまして、昨年の6月に、創業90周年を迎えることができまして、今年の6月まで1年間かけてさまざまな企画を進めてまいりました。一つは、ホームページをご覧になっていただいている方もいらっしゃるかもしれないんですけども、倉方さん、藤森さん、五十嵐さんにご協力いただいた、小国社の戦勝企画ですね。そして、今日のイベントの、主題でありますディテールの特別号、これが、昨年の年末に刊行されました。今日はこの刊行記念イベントと、小国社の90周年の、創業記念イベントとして開催させていただくことができました。どうぞよろしくお願いいたします。でこのディテールが刊行されてから、非常に大変多くの反響をいただきまして、この企画自体に最初から取り組んでいただきました、門脇さんと伏見さんにお声掛けをまずして、ぜひイベントをやりたいということでお忙しい中、石上さんにも本日お越しいただきました。大変ありがとうございます。改めて、本日のお三方簡単にご紹介させていただきます。もうご存知の方がほとんどだと思いますけれども、建築家の石上純也さんです。続いて明治大学准教授で建築家であります門脇幸三さんです。で一番奥が、編集者で建築史家でもあります伏見優衣さんです。伏見さんは、編集者でいらっしゃいまして、伏見編集室と主催されていまして、東都通信などでも、魅力的な企画をたくさん手掛けられていらっしゃいます。どうぞよろしくお願いします。なお石上さんを交えてのトークセッションは、7時半頃までを予定しておりまして、その後第2部まとめのトークセッションというような形で、門脇さんと伏見さんとで対談という形で予定しておりますので、よろしくお願いいたします。なお YouTube での、配信では、チャットを随時開放しておりますので、ご質問等あれば、そちらに入力していただければ、こちらで拾って皆さんで議論していきたいと思っています。それでは、伏見さんに、このディテールのですね、テーマの解説から、今日の進行を、引き継いでトークセッションをスタートさせていただきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。伏見です。今日はよろしくお願いいたします。司会と座談の一メンバーとして参加させていただきますので、よろしくお願いします。でまずトークを始めるにあたって、読んだ方が多いのか、これから買うかどうかジャッジするために見られてるのか、ちょっとわからないので、配信の人はジャッジしてるんじゃないですか。ジャッジしてる人もいるかもしれないねまあだから、まあ、いずれにしろ若干の説明をしてからトークに入りたいと思います。これ前田さんから90周年の企画やるっていうんで、企画を門脇さんと編集部の方と考えようってなった時に、まあ、最初は当然こう、まあ、最近の優れたディテールを集めようとか、まあ、そういう企画もあったんですね。まあ、ですが、まあ、90周年でなんか少し重みのあることをやりたいと。あと皆さん意外とご存じない方も多いんですが、小国社って戦前に会社できた時、最初国宝の社寺の出版社だったんですよね。重要文化財の本とかばっか出してて、まあ、戦後は建築文化ができて非常に建築現代建築のジャーナルになっていったんですが、もともとは非常に歴史的な射程広いところだと。まあ、ですからちょっと90周年なので、まあ、いつもは最新のディテールでいいんですが、まあ、少し大きい射程でものを考えてみるのもいいのではないかということで、ちょっと大きすぎた感はあるんですが、1万年前まで考えてみようじゃないか、思い切ってということで、万年ディテールっていうことをまず考えて、で1000年ディテール、100年ディテール、10年ディテールっていうことを考えてます。でこの4つは何かっていうと、まあ、1万年前のことを、歴史的なことを考えようということでは必ずしもないんです。で1万年前に考えられたけども今でも通用しているもの、まあ、正確に1万年である必要はないんですよね。まず5000年前でも、まあ、1万2000年前でも、まあ、万年ぐらいの距離感で考えられてきたもの、まあ、それは僕らの解釈では、
まあ、非常に例えば日本で言えば大工技能が発達して継ぎ手仕口ができるようになってくるというようなものの、例えばそれより前、人間にそれほど専門的な技能がある前にどうやって建築を作んでたのか、まあ、生物としての人類が生み出しうるディテール、それはまあ万年ディテールと名付けてみようというふうに言ってます。まあ、万年寝太郎とか万年ってなんか普遍みたいな意味でも使いますよね。だから正確に1万年というよりかは、まあそういうニュアンスで使っている言葉だと思っていただければと思います。で、千年ディテールも、まあ、もう本当にぴったし千年前ということを言いたいわけではなくてですね、まあ、おおよそまあ古代が終わって中世になってくる時期ですけれども、まあ、非常にさっき言ったような、あの杉手地口をはじめとしたような専門化がすごい非常に進んでいっている、もっと前からあるんですが、まあ、非常に極端に精緻化していくっていう時代のまあ顕著なあの時系列の点だと思うんですね。まあ、そんなような形で人間がすごく技能とか生産力を獲得し始めた時に、ディテールも当然非常に精緻な複雑なものになっていく。でそれはなんか人間が人類としてそもそもできた、あの何の道具とか技能がなくてもできたディテール、万年ディテールとはちょっと違うものだと捉えられると思うんですね。まあ、そういうものを千年ディテール、まあ、一言で言えば専門化されてきたディテールっていうふうに捉えてやっています。で100年ディテールあたりからですね、建築やってる人はよく馴染みの世界だと思いますが、近代化されて、まあ、例えばここでは大量生産ということを一つの重要なポイントとしてますが、まあ、大量に建築を作るようになっていく、まあ、人口も増加してますし技術も近代化していく。でここでまあ結構重要したのはロジスティックの問題とマーケットの問題、非常に世界中のマーケットが起こるようになってくるってことと、資材を非常に、高速に大量に運べるようになってくる。でそれはまあディテールも変えると思うんですね。まあ、そういうディテール、まあ、大量生産のためのディテール、まあ、プレファブリケーションみたいなものを例えば想像していただければいいと思うんですが、まあ、そういうものを100年ディテールと言っています、言ってみています。で次に10年ディテールは、まあ、これはまあ現代ってことなんですが、本当は、まあ、だけどこの流れでいくと10年前、現代のディテールってどういうものがあるのか。でじゃあ10年前の指標って何かっていう と、メーカーズが、まあ、日本版の翻訳版が出たものなので、逆にこう専門分化して大量生産を工場で作りますよね。大工の職人しかできなかったディテールが1000年前だとして、100年前が工場でしか作れないものだとすると、メーカーズみたいなものが出てくると、再び素人の手にものづくりの主導権が渡ってきていると捉えることもできると思うんですよね。まあ、それは例えば 3D プリンターとか、まあ、デジタルファブリケーション各種のいろんな技術によってそれが成し得ていると思うんですが、まあ、それを10年ディテールという射程で、考えてみたものです。まあ、そういうことで、まあ、ちょっと新しい概念をちょっと会話とか建築とか建築史を考えるための、まあ、ツールの提案なので、まあ、まだ僕らが考えた直後のツールなので、まあ、皆さんと一緒に、まあ、この概念が通用するのかどうか、使っていくとするとどういう概念として連磨していけるのかということを僕らは提案しましたが、むしろこれから皆さんと一緒に考えていきたいなというタームで、座談を始めていきたいと思います。まあ、その上では最高の方に来ていただいたなという感じがあるのが、現代でまさにその先端で設計されているから見て、まあ、まずはこれから石神建築とは何かということを議論深めていきたいんですが、まずはこれを今申し上げたようなこととか、このような内容についてどういうふうに思われたかということ。でもいきなりですけど、はい、この座組ってすごく貴重じゃないですか。はい、伏見さんがトークイベントに出ることってまあ、そんなにないような気もするし、うん、石神さんも最近トークって感じそうあんまりしてないですね。確かに確かに、ね、片脇さんはよく見るってこと、うん、僕はねなんかそういう意味ではあんまり貴重な感じがないんだけどこの2人は本当に貴重ですよ、うん、僕は黒子ですからね、うん、なので、まあ、どんな語りが出るかっていうのは個人的にも非常に楽しみです、はいはい、まあそうやって言われるとちょっと喋りにくくなっちゃうけど、プレッシャーを与えるでもそうですね、まあ今言ったようなそのタイムスケールで建築の、作られ方というか作られ方のこう、ディテールって作られ方の原理みたいなものだと思うんですけど、そういうところが大きな単位でこう考えられるっていうのはまさにそうだと思うし、で、万年ディテールっていうのから、現代にこう至ってくるところに対して、僕は今の意味で言う万年ディテールっていうのは結構その、
物理的というか物理現象、例えばその要はまあ何万年前の建物建築がじゃあ土をあの山をこう掘って洞窟のようなものを作ったりとか、まあ木を単純にこう立てかけてこう作ったりとかっていう、まあ割とこう作られ方自体もそのなんだろう、こうまあ人間が生み出したというよりはもともとその自然現象としてまあそういうふうになるだろうってところと、まあその特性をなんかこう使ってやってるっていうのは、まあ僕はなんか今でも結構憧れるようなところが、例えばまあ掘立て柱とかもまあ木を土に埋めただけですけど、まあああいうのは何て言うんですか、その人間のこう精神性っていうか、こう柱をこう立てるっていうことに対するすごくその儀式的な何かその意味合いっていうのもこう含まれるような気がするし、でそういう何かをこう一つ作っていくってことに対してこう一つ一つに人の気持ちが入っていくっていうのは、まあ今でもなんとなくやりたいなっていうのは気持ちとしてはすごくあって、でまあそこからこう現代に近づいた時にまあディテールってその話で、まあ僕がまあ常々最近っていうか、まあ結構前から思ってることっていうのは、やっぱり最近で言うとできる限りこう人の手をこう使わないものの方が効率的だし経済的だっていう話になっていることに対して、まあ例えばまあ100年前もうちょっとかな、100、まあ、100もうちょ近代にこう、まあ、例えば鉄骨像とかが出てきた頃っていうのは、まあ、例えばその鉄骨のその材料の値段の方が人間の人件費よりは高かったから、やっぱりああいうすごく要はできるだけ材料をこう減らしていくってことに対してものすごい素晴らしいこうディテールがこう発明されてったわけなんですけど、まあ今はそういうことよりも人の手をこうどれだけ減らしていくかってところでまあディテールが作られてる気がするんですね。でまあそこにはまあなんとなく疑問も僕の中にはあって、そのなんだろう、こうまあ、もちろん生産性ってことに対してはすごくまあ何か大事なものがあるのかもしれないけど、でもその何だろう、こう材料をこうできる限り抑えていくとかっていう方向性に対して人の手数をこう減らしていくっていう方向がクリエイティビティにつながっていくのかっていうところに対してはちょっとどうなのかなっていうのがあって、まあもしかしたらその先にあるのかもしれないけど、人の手からこうどんどん物を作ることが離れていくことを良しとするようなディテールの作り方っていうのが、まあ、この先どうなっていくのかなっていうのは最近ちょっと思っているところで、最初の、まあ、感想というか、なんかまあ千年のところはまあ話せなかったけど、万年、百年、十年ででも万年に一番興味があるという感じなんですかね。万年、そうですね、万年はやっぱり結構興味ありますね。やっぱ日本でもやっぱり古代建築っていうか、まあそれこそ伊勢神宮であったりとか、やっぱりこうなんか大陸からのこう文化が入ってきて、何かがこう文化としてこう混ざっていく前の日本建築とかっていうのはすごく興味が、日本建築だけじゃないかもしれないですけど、興味ありますね。いや、ちょっと万年語ってみます。いや万年ね、かなり揉めたんですよ実は、はい、歴史家として1万年前扱うってかなり勇気がいるじゃないですか。1万年前のことはほぼわからないんです。わかんない、ね、実際の1万年前は、ファクトとしては土器作り出してるぐらいですかね。そうですね、まあ、土器は縄文時代ではあるので、うんうん、ただ縄文時代の1万年前と言い得る遺跡がほぼないので実際よくわからないんですが、まあ、その縄文時代のその後のものを見ればまあわかるし、はい、まあ、実際ここで挙げたような、まあ、ちょっと象徴的に出しているのは縄でジョイントするっていうものを挙げてるんですけれども、うん、まあ、それもはっきりわかってるわけではないわけですよね。まあ、縄要するに次まあ、端的に言うと石器時代なので、新石器時代ですよ、うん、
道と鉄がないのでそんな複雑な仕組みはできなかったであろうというところから、はい、じゃあどうやってジョイントするんだっていうところで、まあ、例えば縄なんかが提案されているわけですが、まあ、案なんですよね、まあ、僕らにとってはクリエイティブの中ではそれは案でもよくて、多分そういう複雑な道具、まあ、鉄ですね、鉄がなくても人間はジョイントができるっていうところへの想像力が面白いんだと思うんですよね。縄じゃなくても何かやってるかもしれないとか、それを考えるのはすごく面白いですよね。でもね、ジョイント以前は戻らないっていう議論なんだっけ、ジョイントがあることがまず万年の始まりなんじゃないかみたいな議論をしましたよね。つまり構築、うん、組み立てるみたいなところから話を始めてはどうかと、はい、そうですね、ディテールが始まる、どこまで始まるのかって結構この辺が石神建築と通じるところが出てくると思います。さっきの掘っ立て柱ね、面白かった。そう掘っ立て柱とか、まあ、建てるとか積むとかっていうのはやっぱ結構、うん、建物を作る上で根源的な気がして、うん、まあ、そこにはもしかしたらディテールって呼ばれるものがないのかもしれないけど、うん、でもやっぱりそのなんだろう、こう全てがディテールっていうか、この積むっていう、まあ、こと自体が作ることの原理だとしたら、それ以下に崩せる原理がないんだとしたら、やっぱりそこはディテールだと思うんですね、大きな意味で見ると。なんかそういう意味ではなんか建築全体とディテールがこう一体化してるっていうのはなんかいいなって感じは。いや、さっきのね、掘っ立て柱の話は僕は結構ハッとしたんですけど、僕たち組み立てから始めようって言って、はい、上部構造の組み立てのことを結構イメージしちゃったんですが、うん、はい、石神さんが掘っ立て柱っていうと確かにあれは大地と木のディテールなんですよね、はい、取り合い で組み立てだから、まあ、確かにそういうところからもまだまだ考えられるなというのが、うんうん、ハッとしました、はい、でも一方でなんか洞窟掘る話もしたじゃないですか、うん、はいはい、で洞窟にはあれは組み立てがあるのかディテールがあるのか。そうですよね、ディテールがないのかもしれないですよね。だからない、まあ、ディテールっていうか、その要はディテールっていうのをその部材と部材とのこうもしくはこう部材材料と材料とのこう接合部のことを言うんであれば、まあないのかもしれないけど、なんていうんですかね、こう例えばこう掘るっていうことに対しても何かしら要は道具なりその技術、要は掘り方の技術なりが多分あって、でそれが目に見えてこない部分かもしれないけど、まあそういう例えばその、まあ、石器時代って言いましたけど、その石器時代のその石器のこう道具の作り方とその掘れるその限度とか掘れるものっていうのは変わってくるっていうところで言うと、まあなんだろう、こう人間のそのなんだろう、こう何かをこう作り出していくっていうところのやっぱ細部のところはやっぱり何かしら、要は人間のこう手とつながるところとその要は出来上がってくるこう大きなものっていうところのこう接点っていう部分ではやっぱりあるんじゃないかなって気がします。なんか自然洞窟に住んじゃうっていうのは多分ちょっと違う話で、はいはいはい、そこに何らかの意思を持って介入していく、うんうん、で、そこが万年の始まりというふうに思っているんですかね。そうですよね。だから本当に生物が単純にその自然物に依拠して何もほぼ物を生み出さないまま住み続いている状態はひとまず万年にているっぽくはないと今回は見なしましたよね。それはもしかしたらもうちょっと前の何かがあるのかもしれないですよね。あとは私がその掘ったて柱での話を聞いて門脇さんとは別なことを思ったのは、まあここの中でも言ってるんですけど、まあ、人間の力と限られた道具しかないので、まあ、余計なことできないんだと思うんですよ。そうするとまずは例えばジョイントだったら柱と梁を結びつける以外のことは別にまずはするつもりはなくて、一重に一途に結びつけることを考える。縄ってまあ本当に典型的にそうだと思うんですよね。ですけどだんだんこういろんなことができるようになってくると、まあ、柱と梁をつなぐだけじゃなくてこことここも揃えてみたくなるとか面を天場を揃えますみたいなこととか、なんかこう別な、なんか家具的な二次部材を取り付けてなんか太い柱になりますとか、まあ、いろんなことが多分どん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 付加されていって、はい、まあ、それは非常に技術的にとか文化的に進展したと言えるかもしれないんですけど、ですけど多くの複雑なものをこう巻き込んだ形でディテールが進化していくんじゃないかなって思うんですよね、うん、
で僕その石上さんの建築で思うのは、結構どの作品も究極を目指そうとするじゃないですか。特に初期のもので天板もあれだけ薄いものをやろうとしたら、はい、もはやもう天板以外を求めてる余裕などないとかカイト工房もあれだけ細い柱をやろうとしたら、もうとりあえずこう支えるっていうこと以外の機能がこの柱には与える余裕はなくなってくるって思うんですよね、うん、だからその自ら課した制約によって万年ディテールと同じぐらいこう余裕のない状況に追い込んだゆえに生まれているディテールもあるのかな。いきなり万年から見る石神論が始まってしまいましたどうですかって思うんです、まあ、カイト工房は、まあ、そうですね、確かにでも意外とディテールがあってあれがなさそうなんですけど、あって例えば あそこで言うと柱2種類あるんですね。柱、延長力を支える柱と水平力を支える柱があるんですけど、延長力を受ける柱はこう上から受けてるから、まあ、普通にまあ基礎にこうそれこそ鉄骨の柱を突っ込めばいいっていう状態なんですけど、水平力を受ける柱の方は水平力を受けるから、まあ、基本的にはこう平たければいいんですよ。で上からの力はそんなに基本的に受けないことになってるんですけど、まあ、そこをじゃあギリギリまでこう薄くしていこうと思った時には、例えばこう梁から床に水平力の柱をこうつながってるんですけど、例えばこう雪が積もって梁がたわんだら水平力を受ける柱はこうたわんじゃうわけですね。でそうすると水平力受けられなくなるっていうのがあるんで、延長力を受ける柱はこう座屈で決まってるから一応限界の細さは決まってて、それ要は面外方向には曲がらないっていう想定はしてるんですけど、水平力を受ける柱はこう面外方向に曲がるっていうことも想定しなきゃいけないから、そうすると普通に考えると延長力を受ける柱と違うディテールが足元に出てきて、基本的にはこうルーズにしなきゃいけないわけですね。ルーズにしてやんなきゃいけない。でもそのルーズにするっていうディテールを見せたくないがために両方とも埋め込んでるんですけど、じゃあどうやって埋め込んだのかって話なんですけど、そうするとまあまずその梁の上に工事の段階で積雪荷重と同じ重りを乗っけてるんですね。でそうすると工事の段階で雪が積もった状態と同じように梁のたわみ方をする。でそこに柱をこうつけて、で床に固定して重力重りを解放すれば中にこうテンションかかりますよね。でそうするとゴムが伸びた状態になってるから、ちょっと雪が乗っかってもたわまないっていう状態 でそうすると結果その延直力を受ける柱と水平力を受ける柱っていうのは、まあ、同じディテールになるっていうようなっていうことをやって、だからまあなんだろう、こうあそこでやりたかったのはそのまあそもそも柱がそのどういう力を受けているのかとか、構造がどういう力の流れ方になっているのかっていうのをまず消していかないと空間が自由になっていかないなと思ったんで、まあ、そういう作られ方の原理があまり見えないようにしようっていうので、まあ、それはテーブルも一緒なんですけど、要は薄いテーブルがどうやって状態を保っているかっていうようななんだろう、こう原理を見せないっていうか、まあ、こう構造表現主義とかそういうのっていうのは構造のその原理を表現として見せようとするじゃないですか。そういうのではなくて、まあ、力の流れ方とかそもそもどうやって成り立っているのかっていうのが分からないようにしていくっていうのが、まあ、今のその2つには結構僕の中では共通しているって感じです。部材に役割分担を作り出すっていうのは結構先天的な話なんですよ、うんうん、さっき万年の話があったけども、万年でやり余計なことしたくないっていうのは基本的に人間が社会化されてないからだと思います、うん、社会化されていても社会単位が非常にちっちゃいので、まあ、端的に言えば自分が何でもやらなきゃいけない、うん、食事も取りに行かなきゃいけないし料理もしなきゃいけないし、建築も作んなきゃいけない、うん、そうすると余裕がないので、柱を揃えとかはあんましたくないんですよね、うんうん、でも社会がだんだん大きくなっていって、あなたは建築作る人、あなたは食事を取りに行く人、うん、
なんなら建築の中にも、設計する人、工事する人みたいな区分が できてくると、いろいろできるようになるんだけれども、まあ、これ比喩的に言うと、さっきの柱が水平力と重力を分担するような役割分担ができていって、それは当然世の中にいろんな人間を作っていくし、建築でいうといろんな役割が違う部材ができていく。それよりもっと言うとあれですよね、昔の建築って壁とかないじゃないですか、そもそも縦穴式住居とか壁と屋根が区別がなくて、なんなら昔はあれは土で覆われてるっていう説もあるので、土べき説もあるから床とも、ま、なんかま区別がないかもしれないし、大地と建築の区別もあまりないかもしれないと。でもそれがだんだん床、壁、天井ができて、で床の中でもこことここが模様が違うみたいなことが起こってくると。でもそういう先年的にならざるを得ない建築をもう一回万年的なものに、万年的なものに戻すっていうのもちょっと違う気がするけども、何ですかね、でもあれですよね、こう見た人がその中からすでに役割分担してるんじゃなくて、いろんな可能性を汲み取れるような初元的な万年的状態に戻していくことにものすごい設計のエネルギーをかけていると、そういうことなんですかね。まあ、その万年前に戻していくっていうのかどうかわからないんですけど、その例えばまあ現代っていうことで言うと、その、まあ、100年前との違いで言ったら、まあ、いろんな選択肢が増えてきてるじゃないですか。でそれはまあそのある、ただ100年前はまだその役割分担ってところで言ったら、まあ、例えばメディアにおいても発信側と受け取り手側が結構はっきりしたっていうのもあるし、まあ、例えばその建築を作るにおいてもその材料を供給する側と組み立てる側がはっきりしたっていうのがあるかもしれないけど、まあ、現代においてそういういろんなことが選択、いろんな選択が可能になってきてるような気がするから、まあ、そういうなんだろう、こう要は作り方の選択であったりとか、なんだろう、こう自分の役割の選択であったりとかっていうのをもう少しこう自由にできるといいかなっていうふうに思ってきてるっていうところで、まあそれがまあ万年前とどう近いかっていうと、その要は何て言うんですかね、その万年前僕はよく分かんないし知らないんですけどでもまあそういう時代においては、そのなんだろう、その役割分担がこう分化していく前の状態っていうところをそういうふうに思うと、今その分化したところからさらにこう細分化していって、で結果それがそれぞれの人にこう必ずしも与えられているというよりは、みんなが選ぶどれかを選べるような状態になっているっていうふうに思うと、その分化する前の状態と結構近いのかなっていうのは思いますよね。でもね、一方で石上さんの建築結構1000年前っぽさもあると思うんですよ。あ、そうですか。1000年リテール、1000年リテールでこの時羽鳥さん、羽鳥達也さんと話したのは、なんか1000年っていう形になると専門家集団が出てくるので、うん、その専門家集団が暴走し出すんですよ、うん、でなんかこう特殊な専門家にしかわからない美学のもとに、うん、そうある美学が生まれて、そこを目指してみんなものすごいコンセントレートしていくっていう、そういうのが千年の特徴なんじゃないかという話があり、なんか海斗工房であれは、もちろん設計者だけじゃなくて施工者さんもそれから構造家とかもみんなでコンセントレートして、あの美学に向かって突き進んでいったところはあるんですけども、それは千年っぽいなという気もする。そうですね、ちょっとじゃあ例を見せていただいていいですかね。まあ、だから1000年前って例えば史実としてはどういうことをイメージしてそういう話をしてたかっていうと、まあ、例えばその六四掛けとか面取りとかいうのを話してたんですけど、要するにすごく精緻にですね、例えば組物とたるきをこうしっかりと揃えていくとかですね、まあ、そういうことが
事実起こっているわけですね。それは大工技術書もあるし、実際の建築を見てもこれはね、語ると伏見さんすごい長いんですよ。いやいや、なんか30分ぐらい使っちゃうから短くしようと思いながら、ライターさんもここ全部削っていいですかみたいないや長く話すつもりはないんですが、まあ、こういうちょっとパッとよく細かくはいいんですが、パッと見ただけでもなんか複雑なことしようとしてるんですよね。まあ、だから芯と芯を揃えるだけじゃなくて部材の太さも揃えるとかですね、そういうことが起こってくる。別に揃えなくたって建築はできるんですよ。でも揃えたい。でそういうのって、まあ、ここで話してた、まあ、一つの理論としては、まあ、確かに中世って図面とか大工技術とか妙に出てくる時期なんで、まあ、ある種のなんか大工さんっていうとみんなが飲みかんな振るって全員が設計施工家っていうイメージを一瞬持つかもしれませんけど、まあ、おそらくそうでもなくて、まあ、かなりその 今のアーキテクトっていうほど計画だけやってたかは分かりませんけれども、計画にかなり注力して考えてた人がある程度出てきたんじゃないかっていうふうに思うと、自分で考えて自分で作ろうとするとこんな面倒くさいこと多分したくない誰かが考えて別な人が作るっていうことがすごい進んでいくと、その考えてるだけの人の中ではどんどんどん究極的なことを目指していくと、それどんなに面倒くさくても理論的にはこういうこともできるそうすると本来物を作るっていうことだけだったら必要なかったかもしれないような技能の消化っていうか、技能の、まあ、門脇さんが言うには暴走というか精緻すぎるみたいなところまで、めちゃくちゃ暴走してますよねこれ、どう見てもこれね、これ紙面にできなかったからここでアピールしとくと、この写真どういう意味があって撮ったかっていうことなんですが、これね建築写真で、プロの建築写真でこのアングルで撮った人は多分今らかすいないと思うんですけど、古写事やった人ならなんでこれ撮ったか分かるんですよね。これらのここの隅の写真撮ろうと思ったら、普通のプロカメラマンだったら 柱を中心にして撮りたいんですよ。でこれなんでこれちょっとずれてるんですよね。これ桁を中心に撮ってるんですよね、ビューって。でこれはまあ、垂木の並べ方として、この巻き戸っていうのの上に垂木2本載せてるんですけど、でそれを揃えて、まあ、2本ずついくんですね。でその流れでいくとちょうど垂木2本の中間に桁が来るようになるわけですよ。そうすると垂木2本に桁がバシッと挟まれるということになるがために、まあ、それが一つの要因としてこういう2本ずつ並べるみたいなことをやってるんだと思うんですが、伏見さんも暴走しだしました、ね、でもね、なんというかこういう美学が想像できるってすごいことじゃないですか、はいはい、美が生まれちゃうんですよ、うん、でしかもこの美が、僕は暴走する前で乗れないんだけども、でも伝わる、うん、千年後の人に、うん、でそういうことが千年ディテールのすごいところなんですね、うん。そうなんですよ。単純に木構造の話で言えば、別にサルキを桁が挟むことの構造的な意味ってあんまりないんですよね、うん、別に真ん中に来たって多分ちょっとずれたって何の問題もないはずなんですが、うん、まあでも揃えたいっていう希望があって、うんうん、まあ、そういうのがある種の考えてる人、まあ、確かにディテールってやっぱある段階ではまあ哲学ですよね。それはなんかやっぱりその物を作る上での哲学だと思うんで、まあ、それは確かにあると思いますね。でももう一つこの千年で起こるのは、ある美学が生まれて、うん、それが業界の中あるいはプロ集団の中で、うん、この共有されていくと、みんなそれを目指し出して、うん、こう似てくるという、うん、はいはい、多分メカニズムもあると思うんですね、うん、でそうなると、少し本質から離れていくというか、うん、洗練に向かっていく、うん、でその洗練も洗練の世界は持ってるんだろうなという議論をしましたね、うんうん、なるほど。なんか僕は確かにここの段階は僕面白いと思うんですけど、まあ、今言ったようにそのこういうのがみんなが真似をしていって、結果なぜそれを今もやってるのかがわからないっていう状態は結構好きなんですよつまり型みたいなもんですね。だから型っていうものがあるんだけど、まあ、なぜかみんなその型を信用してやってるっていう状態があって。そうですか、結構意外だな。例えば、はい、なんか例えば、まあ、カイト工房のさっき話してたがカイト工房を言うと、でカイト工房ってやっぱそのあそこまでその柱でやったとしたら、梁で要は梁をああいう形でグリッドで構成するっていうことは別にやんなくてよかったのかもしれないんだけど、まあ、鉄骨像としてやる限りではやっぱり僕は梁と梁同士は直角に交わってる方が
型にはまってると思ったんですよ。なんかでちゃんとしたグリッドに乗っかって外れてるところにその要は追加の針を追加してるわけですね。その要だからそのグリッドを基本にして鉄骨を作っていくっていうのは、まあ、なぜかよくわからないけど鉄骨道である限りはそっちの方が純粋なんじゃないかっていうふうに思ってやって、そういうやっぱでも建築でそういう型って結構憧れるとこがあって、まあその要は柱がこう建築の空間を構成することであったりとか、まあ屋根の形がこう切り詰まになっていることであったりとか、まあ、四角形であることであったりとかっていうのは、まあ、結構僕はなぜかよくわからないけどその建築らしさをこう何かこう表すし、むしろその型を外れちゃうと建築じゃなくなっちゃうような恐怖心もあるっていうかっていうようなところで、そのなんかその要は最初はすごく合理的なものだったかもしれないんだけど、結果みんながそれをやってることによって本当の原理というか根拠というのが見えなくなっていってっていうところまでいったものっていうのは結構好きですよ。なるほど。それあれこの座談でもちょっと議論になったんですよね、はいはい、こういう千年的な世界が建築という世界に自分が所属しているっていうことのある種の証明というか導入になっているっていう話がちょっと出たんですよね、はいはい、ディテールでまあ、それは日建設計の話だったんですけど、うん、日建設計に入った時にこういうディテールで収めなさいということを最初に学んで、それはその時はもうひたむきにやって、あこういうディテール書けるようになったって言って建築設計の世界にどんどん自分がプロとして入っていくという所属意識を持つ、で俺は私は建築家になったと思うんだけど、 でも20年とか職歴を重ねてふと振り返るとこのディテールなんでこのディテールだったんだっけということが分かる、正当な理由があんまりないということに気づき出して、だからすごい理由というよりかはある種そこの建築家に入るっていうことの導入にディテールがなっているっていう、だからそれこそが建築なのではっていう話が出ましたね。いや僕はまたもうちょっと違ったふうに聞いたんですけども、ある美学意思に基づいて作られたものが反復を繰り返すうちに何だかよく分かんなくなってくるっていう、なんか人間を離れていくことじゃないかと思ったんですね、うんうん、人間を離れて建築それ自体が、その何だか分からなさを身にまとった自立した存在になってしまう、うんうん、でもそれってすごく信頼はできるんだけれども、でもちょっと人間と切れた、うん、建築それ自体っていうなんかすごい難しいな、うん、建築それ自体が建築になってしまう、例えば万年だったら建築ってまだ自然的なものがあるじゃないですか、うん、例えば縦穴式住居ってすごく自然的だと思うし、うん、民家も僕結構自然的だと思うんですよね。篠原和夫が民家はキノコであるって言いましたけど、うん、あれなんかほっとくといつの間にか生えてきちゃうっていう、うん、表現で自生的っていう意味だと思うんですよ、うん、でも千年に至るとプロ集団たちが建築を作り出すので、うん、やはりそれは自然とは違った、うん、かな人為になるんだと思います、うん、でも人為がもう一回なんだかわからないもの、つまり人為から生まれたはずなのに人間の意思とか考え方とかあるいは合理的なロジックとかと離れてしまって、うん、でそれが自立する、でこれ自然でもないし、うん、なんていうか頭で考えた人工物として設計されたようなものでもないし、まあ、縦穴式住居もなんかやっぱり基本的にやっぱ日本の気候とかにやっぱ合ってないようなものが、まあ、ここあそこ、まあ、割とこう近代まで続いたっていうのはそういうなんていうんですかね、こうそう反復性っていうか、うん、っていうところもありますよね。なんか、うん、そう、その僕反復性っていうのも結構僕好きですね。そういうなんか、うん、よくわかんないけど繰り返してるみたいなの、反復を繰り返すうちに元の理由がわからなくなってくるっていう、そう、でそれはやっぱりこう一般性とか、その、まあ、まあ普遍性ともちょっと違うかもしれない、まあ、普通さとかっていうのとはやっぱ結構結びついてるんだけど、でも一方でそれってやっぱ危険なところもあって、な要は言ってみればそれって思考のショートカットみたいなものでもあるから、そこの要はすごく使いやすいと思うんですよ。要は こんだけ考えなきゃいけないものをいきなりここにこう飛ばせるっていうところではすごく便利な
道具だと思うんですけど、一方でそれが なんだかその要はあの脅迫観念みたいなものになっていくとあのすごく恐ろしいものになっちゃうなっていうのはすごく思う。でもそういうとこ含めてものすごい力を持ってると思うんですよ。なんかその反復性とかあのその、まあ、型とかそのまあ、持ってると常識とかそういうところもそうなのかもしれないけど、そういうのはなんか僕は結構建築を作る上では割と大事な部分なんじゃないかなと思いますけど、うん、いや僕ね本当に海徳工房の話で納得したんですけど、はい、あの天井が白い板だと、はいはい、なんかやっぱり建築と離れちゃいますよね。そうですね、うん、であれは確かに梁が、直行してあのいるっていうのはすごく大事なことに思えてきました。で今結構この時間の流れをメタファーに建築を語ってみましたが、まあ、千年万年というツールを使って建築を語ってみましたが、石上さん結構普段からそういう時間とか歴史を使って建築を考えてみるっていうのはやられてるんですか？いきなりなんかボンボン入っていくからすごいなと思って聞いた。いや そんなにそこから考えるってこと、もちろんその歴史的な建造物を見たりとかあのそういう話を聞いたりとかっていうのは好きですけど、あの自分の建築を作るときに、まあ、何かそのなんだろうな、こう過去の建築からこう演繹的に何かを導いていくとかっていうことは基本的にはないかもしれないですよね。ただその場所に合うものっていうものはやっぱすごく大事だと思っているんで、例えば今あの京都でのお寺でちょっと増築だったりとかしてるんですけど、まあ、そういうものっていうのはやっぱりその建築をある程度こう引き継ぎながらやっていくっていうところが結構可能性かなと思ってるんで、まあ、そういう意味ではまあ自分のその今作ろうとしているものが捉えられる範囲においてはその過去に遡るっていうことはするかもしれないけど、それ以前に遡ってそれを参照にしてそこから作っていくっていうのはなかなかあんまやってないかもしれないですね。あの地中のレストランは、うん、はい、とはいえなんというか歴史的なすごい悠久の過去を一方で感じるような気もするんですよ。時間ですよね、うん、でもテーマはあれ。そうですね、うん、あれはなんで、まああれはだからディテールっていうよりはその、まあ、ディテールなのかもしれないんですけど、あのまあもともとあれをやろうとしたきっかけ、あれを僕思いついた時ってそれこそあの民家を見てた時なんですよ。民家を見てる時に要はクライアントからするともう100年も200年も前からあったような建物を作ってほしいって言われてて、でそれをそうどうやって作るのかなってずっと考えてて、その民家を見てた時にあのなんでこれがいいと思うんだろうと思ったんですよ。でこれは多分僕では絶対作れないけど、なんで作れないと思ってるのかっていうのを自分の中で思ったんですね。でそしたらその例えばその経年変化のあり方とか朽ち方とか、まあ、そういうものが自分では作れないんじゃないか、つまりその自分で作ろうとすると1から100までその計画しなきゃいけないわけですけど、その計画できないところ、要は計画したものから離れていく過程であったりと結果離れていってもともととは違う状態になっている、その状態を作らないと多分クライアントが言っていることが目立てないんだなと思って、なんとなくああいうふうにしていったらいいんじゃないかなと思ったんですね。でまあ、作り方は、まあ、穴掘ってってやってるんですけど、例えばそのあれは多分ディテール建築でいうその計画性っていうのはいろいろごちゃ混ぜになってて、その普通であればその一般的にはまあ例えば図面描くときであっても一回金ばかり描いてみてディテールある程度決めたところでそこから寸法ってってっていうのをやると思うんですけど、まあそこがまあ全部ぐちゃぐちゃなわけですね。その要は一回は構造計算をするんだけど掘り出してみたら形が変わってるから、まあ、それが合ってるかどうかもう一回再計算してみて、で窓の形にしても
もともとの図面と異なってるから、あれを一回こうスキャンして、で 3D 化したものを断面を切って、でそのガラスの通り、いやその形の通りにガラスをレーザーカットして当てはめる。ただ当てはめるだけでもダメで、今度はあれ回転扉にしてるんで、開口部をその回転軸をどこに設定したらちゃんと引っかからずに回転するかってシミュレーションするわけですよ。なんかっていうところで、そのディテールからこう積み上げてその建築を作っていくっていうのではなくて、もうその都度その計画の段階まで戻るってことを繰り返しながらやって、ああいうのができたっていうんで、まあ確かになんだろう、こうなんかセルフリノベーションっていうか、なんか出来上がったものをもう一回見直して計画し直すみたいな、そういう感じで作っていったっていう感じですね。でもすごいですよね。だって自分の設計したものが土の中から掘り起こされてちょっと違ってるってどういうことだっていう。そう、すごいですね。僕もだから、まあでもそれが僕も自分の手からどれ、まあ、だから結構あれで気づいたこといっぱいあったんですけど、やっぱりその僕も建築家として図面からこう要は出来上がるものが外れるっていうことに対する恐怖心っていうのは結構あるんですね。だから現場管理にしても、まあ、絶対こうずれないようにこう作っていくわけですけど、あの場合はそれを一回ちょっと解放してみようと思って作ったものなんで、その自分のそのコントロールの範囲をやっぱできるだけこうラフにしてるっていうか、幅を持たせるようにこうしてるんで、まあ、あれによってなんかそのなんだろう、こう自分でも想像しなかったものに対して許容していくとこうなるんだっていうのは、まあ、すごく勉強になりましたね、自分でも。今の話は結構10年っぽくないですか。うん、10年っぽいですね。10年すごくユニークネスの話が多くて、はい、でやっぱり、ハウス&レストランも土の中で掘り起こされるって究極のその場所性じゃないですか。あの場所の土でしか多分できない表情が生まれていると。でそれから、もう一つ一回性ですよね。この時間の、この流れの中でしか作りえない一回だけの形になっていて、だから場所と時間という意味で非常にユニークなものなんだと思うんですよ。でそのユニークさをどうやって尊重しながら作っていくか、つまり千年の世界ってね、結構建築家が全て支配できる系の世界だと思うんですよ。でそれこそ考えた通りに1ミリ 0.1 ミリたがわずにものができていくと。でもそうじゃないんじゃないかっていうのが結構10年の時にした議論 でただそのユニークなもの、今の話がどういう意味を持ってるのかって僕まだあんまりよく分かってないところもあるんだけども、でもまあいろんな局面でその場所のユニークなものを使いながら、なんていうか建築家の外部にあるそのユニークさを尊重しながらどうやって建築作っていくか、まあこれとすごく陳腐だけども、なんかすごく10年的な問題意識なのかなと聞いてて思いました。やっぱり3D プリンターとか 3D スキャンとかが入ってるっていうことが、まあ、端的に10年っぽいんですけど、まあ、ここでも話してたのはMR ゴーグルとかCNC カッターとかそういうものがあることで、今までその人間がちょっとなかなか科学的に扱いづらかったものを扱えるようになったっていうことは結構大きいと思うんですよね。でこれまあ象徴的なのはこの表紙の丸太はちょっとなんか万年っぽく見せてるんですけど、これ実は10年ディテールで一応僕らの枠組みでは、まあ、これはですからこの原木みたいなものを3D スキャンすることによって科学の領域で捉えれるようにしようっていうことだと思うんですけど、まあ地中のレストランもまあいわばこう自然のなりで流し込むことでできた、まあ本来であれば数値化しにくい世界のものをまあ今だとできる。そうですね、それはそうだと思います。だからねこれね僕出てから橋本仁さんが長文の感想を Facebook で書いてくださって、はい、橋本仁さん編集者ですね、で橋本さん その感想を読んで物と人間のこう政治的戦いの様相を帯びてるなと思ったんですね、でつまり民家ってさっきキノコ
みたいに自然物に近いっていう話をしましたけども、うん、自然物って基本的に怖いと思うんですよ、うんうん、で人間は自然物に対するなんか恐れを持っていて、でそれは多分コントロールできないから、うん、で民家が自然に近いとか人間のコントロールの裏違いにあるっていうのは、うん、例えば民家の屋根の裏に妖怪とかが住んじゃうじゃないですか、うんうん、トトロじゃないですけども、うん、ああいうところから明らかだと思うんだけど、それが怖いから全部理性意識のもとに建築を置いてコントロールしきってやろうっていうのが、うん、先天的な建築家像ではないかと思うんですね、うんうん、でそうすると、建築家の理性的なものを、全ての建築に通底させていくということになるから、そうすると自然的な恐ろしさとかっていうのはなく多分なくなってくるんだと思います、うん、でところが10年ではその自然的な恐ろしさとか自分の外にあるものとどうやって付き合うか、どうやって建築に呼び込むか、うん、そういう議論がおそらく再び始まっていて、うん、でここでは僕十分語りきれてないんだけど、その問題がこれってどういうことだろうな、すごい現代的な問題ではないかと思うし、うん、まさに石上さんのキャリアの中で言ってもここ10年ぐらいの話ではない、うん、20年前だったら多分そういうことじゃなかったんじゃないかという気もするんですが、うん、この10年の現代性っていうのは何なんだろうって、うん、これももうちょっと追求してみたい話ですね、うん、そうですね、まあ、ここ10年の現代性っていうのは、うん、僕は特に最近なんですけど、こうまさに新しいものを目指すってことに対するちょっと嫌悪感があるんですよ。なんかその要は新しいっていう価値観自体がもう古いんじゃないかっていうふうに思ってるっていうところがあって、でそこにはつまりそのなんだろう、こう全てを壊してその上に何かを立ち上げるっていうような、まあそういうやり方ではない何かがないかなっていうのは結構探っていて、それは僕は現代的だと思うんですね。要はやっぱりそのモダニズムの時から含めてやっぱりこう何か新しいものに対する価値観っていうのはすごく重要視されてきたわけで、 でもそういうものから何か自然と、まあ、確かにそれはもうなんか昔から疑問があったにはあったけど、ここ10年ぐらいでそういうまさにこう新しいものがなんか僕はなんて言うんだろうな、こうむしろこうなんて言うんですかね、ちょっとそのやっちゃいけないような感じになって、つまりなんて言うんですか、そのこう変化のスピードがもう身に感じるほどこう速くなってきている気がして、新しいものを作ってしまうと結局その建築のその永続性であったりとか、建築のその要はこう要は古びてそういう過程であったりとか歴史性であったりとか、そういうものをなんか最初から捨てちゃってる感じがしてしまって、でやっぱ建築の今重要だと僕は思ってるところが、こういうまあこういう携帯とかまあそういう最先端のまあなんだろう、こうデバイスとかに対してそもそも時間のスピード感が違うってことが重要なんじゃないかなっていうふうに思ってるんですよ。なんかこういうものってのはもう1年後にはもう新しいも出てるし陳腐化されていくから、その何がこうこう陳腐化されないかっていうその構造の部分を考えるというか、まあ、そういうことの方が結構重要なんじゃないかなっていう気持ちは結構最近思って、まあ、カイト広場の写真が出てきてますけど、やっぱりカイト工房と違いますよね。カイト工房は全てコントロールされきっている感じがするけども、これは重力に身を任せているというか、そうですね、なんですか、開口に関してもそのカイト工房の時はその柱一本一本同じようにこっちも開口一個一個がランダムなんですけど、そのカイト工房の時はその柱によってプランを作ろうと思ったわけですね。でもこの時はその要は、まあ、ランドスケープですよね。これ庭にこう石をこう配置していくとか木を配置していくとかっていうのは必ずしもプランとは関係がない。でも同じように屋根伏せ図を描いたりとか天伏せを描いたりとか、実際プランには図面としてはプランのようなものを描くんだけど、実際その必ずしもプランには影響しすぎないっていうところがここでは結構僕は重要かなと思って、それは最近
他のものでも思ってるんですけど、要はまあ、建築ってやっぱり歴史的に、まあ、西洋建築なんか特にそうかもしれないけど、こうプランってすごく大事だと思うんですよ。でそれは僕海斗工房の時もすごく感じていたんだけど、今ちょっと思ってるのはその建築的なそのプランってところからちょっとなんか脱するような、そういう作り、要は建築の作り方ができないかなっていうふうに、それはまあランドスケープだったりとか、その建築のプランっていうものがその建築の絶対的な空間性をこう決めないような、なんかそういう作り方ができないかなっていうのは最近思ってます。そうなるとどうなるんですかね。庭ってのはやっぱり自然的なものだと思うけども、はいはい、完全に作為ではないが、うん、作為でなさ性っていうのはどこからやってくるんでしょう。つまり、うん、民家だったらいろんな人のトライアルが独立してしまって、はい、人間の外に離れていく、はいはい、そういうことだったと思うんですが、うんうん、石上さんの回答広場はまたちょっと違った原理がありそうな、そうですね、うん、どうなんですかね、まあ、これは僕はもともと半屋外っていうのが あったっていうのもあるかもしれないんですけど、ちょっと話が違うかもしれないけど、建築、僕は特に現代建築でその環境が全てコントロールされてるっていうのがどうかなって最近思ってるんですよ。どこに、特に環境問題が最近すごく強く叫ばれてるから、どこに行ってもその気密性はもうちゃんとしなきゃいけませんっていう話 で湿度はこのぐらいに保たれなきゃいけない、で日本だったら温度は室内温度26度ぐらいで、中東とか22度ぐらい設定しなきゃいけないんですけど、22度とかっていうような基準がみんな決まってるわけですね。だから逆に言うと、僕中東で仕事もしてるんですけど、じゃあ26度ぐらいに設定しちゃうと向こうみんなクレームなわけですよ。でもう22度で設定していけばみんな安心 で日本だったら26度に設定するっていう、そういう基準自体が僕はもうその建築の文化をなんか壊してるんじゃないかなって感じがして、やっぱり建築ってその土地であったりとか、その周辺であったりとか、その環境に対してどうやってそのなんだろう、こうグラデーションというか適合させていくかってところだと思うんだけど、それをどんだけ切り離していくかってところ でしかもその切り離し方っていうのが機械でしか補えないような切り離し方だと思うんですよ。でそれをもうちょっとそのもともと建築っていうのは建築の躯体であったりとか構造によってその環境を作り出してたと思うんだけど、そういうものがその機械でしか補えないような、そういう作られ方っていうのはちょっと僕は良くないなと思っていて、その建築のその躯体そのものが環境をこう作っていくっていうような、そういうなんかやり方でできないかなっていうのをちょっと今でも考えてるんですけど、その海斗広場なんていうのは、そういうところでそのなんだろう、こう人がいる場所においても、人が多いところに行ってみると分かるんですけど、例えば春とかであったらみんなその日の動く方向にこう場所を移動していくわけですね。で気持ちのいいところを自分でこう探しながらこう寝転がったりとか本読んだりとかするんですけど、夏はやっぱりこう逆に影の方に入ったりしたりとかっていうところで、建築でももちろんいわば環境を作ってるんだけど、自分のその行動によって微妙にその自分の環境をコントロールしていくっていうか、そういうのはなんか必要かなとは思ってます。でもすごく僕10年っぽいと思いました。要するに人間の世界に外部があるんだってことですよね、うん、そうですね。で1000年とか100年の世界は人間の世界をどんどん拡大していって、その人間の世界っていうのは人間が理性でコントロールした世界だと思いますし、でもそれはつい最近まで続いてたんだけども、これは明らかに人間の世界の外部を建築に持たせようという取り組みになっていると思います。これは本当に10年っぽい、ここで議論できてない10年問題かな。そうですね、外部っていうのはすごい僕もは大事だと思って、なんかその建築にやっぱりその今までやっぱ建築の内部をすごく追求してきて、でその内部性をこうどんどん高めていくことによって快適性を
担保してたと思うんですけど、やっぱ建築にこう外部をどうやって取り込んでいくかっていうのは僕はすごく重要で、まあ当然それこそ1000年前とかの日本建築なんていうのはそれ、まあむしろその外壁がないような状態であったわけだから、まあ浮世絵とか見たとしても、まあ基本的には建築のその内部から何かを空間を見てるというよりは基本的には建築の外部からこう空間をこう見てる状態だと思うんですけど、なんかそういう建築がその何かもっと大きなもののこう一つとしてなんかあるっていう感じで中を作っていくっていうのはなんか僕は結構やってみたいなと思って、そうですね、僕が今言った話はもちろん内外っていう物理的な話もあるんだけど、人間の精神世界の外部っていうか人間が想像し得る世界の外部というか、やはりこれはそれを持っていると思うし、ちょっと10年っぽいっていう話に水を差しちゃうかもしれないんですけど、この枠組みの中でこう入れてないなっていうことがあって、それは自然科学だと思うんですよね。それにこれ万年ディテールって言ってできるだけ普遍的なディテールを言おうと言ってるけれども、でもここで言おうとしてるのは人間にとっての普遍なので、人間がこういうことを証言的にやってましたよねっていうことを多分自然科学を扱うとはるかに超えていくんだと思うんですよね。でもそれも本当は多分普遍じゃないっていうことが多分重要なんだと思うんですよね。まあ、例えば重力を扱うと、まあ、そんな神みたいな発言しちゃいますけど46億年ディテールなわけですから地球の質量と地球の自転の速度でたまたま発生した余剰圏じゃないですか。で、世界を相手にしたら別に奥でとどまらないほどに世界はあるんだとしたら億年ディテールを扱っている、まあ、とも言うわけですよね。で、生物はもっと短くて、まあ、30億年前ぐらいに生物ができて、これ実は生物物理学者に検本したら、生物の世界でも30億年前にアミノ酸の構造が決まってそれもディテールですとか言われてですね、なんかもう時間の長さが違うなっていうふうに思ったんです。めちゃくちゃ熱い感想を聞きました。めちゃくちゃ熱い感想生物の世界でもなんか これもですね、やっぱりこうその、まあ、まあランドスケープもまあそうだと思うんですが、まあ、そういうちょっと人間がやってきた当たり前のディテールっていうことをやっぱ自然科学を相手にするとボーン飛び越えることがあると思うんですよね。でそれをがちょっと さっき あの石上さんがおっしゃった新しさっていうものに警戒しているっておっしゃったのが、どこまで見て新しさなのかがちょっと気になっていて、まあ、例えば人間が作ってきたものの中で新しいってことなのか、もうちょっとこう外部も含めた世界の原理の中で新しいっていう、まずは価値観かもしれないですね。要は、まあ、価値観っていうか、まあ、生活習慣っていうか、なんかその、まあ、これからはこういう生活の仕方が新しいんだっていうようなことよりは、今までそのこうだったのに今できてないからそれを元に戻したいとか、昔はこういうことできていたのに結果便利になったけど今はできてないからもう一回そこ取り戻したいとか、なんかそういうその逆にその新しいってところに対して、まあ今までまあこんなことやってるんじゃなくてもこういうふうにしていかないと自分たちとしては生活のレベルが上がっていかないんだっていうところよりは、もう少しそのみんなが本当はしてたようなところにつなげていけるようなことの方がなんか現代的かなっていうふうに思ってるってことですね。本当は実際にしてたかどうかというよりかはってことですか、本来人間が。そうだし、両方ですね。例えば今で言ったらその、まあ、最近はあれかもしれないけど、まあ、コロナの時とかっていうのは地方に移住したりとかっていうのは、まあ、本来的にやっぱ都市の方が実際、まあ、新しいことはいっぱいあるし、なんだろう、こう
まあ、現代的なわけだけど、そういうところに価値観を見出す人もいるし、僕もその気持ちはなんとなくわかるっていう感じもあって、でそれは必ずしもその今まで言ってるそのなかった新しさではないかもしれないけど、自分の生活とか今までのその都市生活をこう新しく変え、要はなかったもの、自分の中でなかったものに変えていくってところでは素晴らしいところだと思うんですね。なんかだからそういう、なんか必ずしもあのなんて言うんですか、こう頑張ってその要は今までのものを捨て去らなくてもあの手に入るような、そういう価値観っていうのをなんか僕は結構今必要なのかなって感じなのかも。新しいものを作るって100年っぽいですよね。あの、そうそうそう、僕ね、そう思うんですよ、うん、あの無理やり全ての年代にあの結びつけようとしておりますが、でも100年で言ってる今回は工業化って文脈から語ったんですけども、でも次々と新しいものができていって世界が更新されるんですよっていうのはすごく100年っぽく、うん、そうそう、それは思います。なんかやっぱりなんだろう、こう今僕らが新しいっていうような、まあ、新しいっていう価値観、まあ、確かに100年前っぽいっていうのはみんなが新しいっていうものを目指したと思うんですよ。でそれはやっぱ量産みたいなものを前提にしてるし、こうマスを前提にしてると思うんですね。だからそのまあいろんな価値観がある中で、この新しいってこと自体もまあ、その人なりにやっぱ全然違ってきてるってところで言うと、やっぱりそのなんだろう、こう大きなテーマとして掲げるものとしては新しいってこと自体 の要は意味合い、なんだろう、こう重みっていうのはだいぶ薄れてきてると思うんですね。なんかだからそういう新しさっていうのを、だから新しいってことを言った途端に今はやっぱ個人的なところになっちゃうか、消費されてすぐなくなっちゃうものになっちゃうか、どっちかのような感じがするんで、もう少しそうじゃないものを考えたいなと思っている感じです。新しい図鑑みたいな、うん、だから万年が初元的で千年が千年だとすると、100年ってこうこれが次新しいんだっていうような世界じゃないですか、うんうん、でそれは確かに、建築をやる上で未だにずっと言われちゃっている世界、うんうん、でなんか千年リテールの千年の世界って建築家から嫌われるところもあるじゃないですか、うん、そういう名人芸的なのってあんま良くないよね、はいはい、でもだからこそ新しいのをやんなきゃいけないんだっていうのは結構100年的な言い方で、うん、いや実はそれさえも古くなってる、つまり10年が、うん、生まれつつあるんだ、はい、それすごく面白い話だなと思ってきます、うん、そうですよね。 そこは結構やっぱ僕も自分で建築やりたいこと始めた時っていうのは何かこう新しいものっていうことに対して今だったらどうできるんだろうと思ったわけですね。やっぱりそのでもそこのやっぱその憧れの源っていうのは今言ったようなその100年前の多分モダニズムの最盛期のあの頃の雰囲気のことを多分もう一回やってみたいっていう気持ちで多分言ったと思うんですけど、まあそれがそうじゃないなっていうのを最近やっぱなんとなく気づいてきたってことですね。気づいてきたっていうか、もう気づくよりも多分世の中が変わったのかもしれないですけど、まあ、でもそうですね、私の分野でも100年は完全にそうで、新しい、まあ、例えば浜口美穂とかが新しい住宅像とかを言うときに、藤井浩二とかが言うときに、まあ、完全にあそこの千年で出してたような木割り書みたいのはもうやり玉に挙げられるわけですよね。木割りからの解放とか、まあ、そういう意味ではそこから離脱して新しいものっていうことが確実にモチベーションになってます ね革命と発明の時代なんですよね、うんうん、そうですよね。だからそこの次がどうなっていくのかっていうのはすごく興味深くて、まあ、僕が思うのはその革命とか発明とかっていうのではなくて、なんていうんですかね、こうやっぱ革命とか発明とかが起こる時っていうのは情報量が極端に制約されてる時だと思うんですよ。でその結果そういう全体が一気に動かしやすいって状態だと思うから、今はそうでとは真逆の状態で、こう新しく起こることも気づいたら周りが変わってるというか、まあ、その浸透性の方がすごく
革命的なことよりも重要な気がするんですよね。なんかだからみんながそのなんだろう、こうなんだ、心のこう結構深いところで共感できるような価値観を探していくっていうところの方がなんとなく面白いかなっていうふうに思ってるってことですね。でも革命路線発明路線ってやっぱりまだ強いですよね。まあ、まだ強いし、イノベーションとかってまさにそういう論点だから、むしろ世の中はそっちの方に、突き進んでるとも言えるかもしれない。そう、ただね、僕イノベーションって言った時にその昔の革命とはなんかちょっと違う気がするんですよ。なんかその今のそのイノベーションっていうのはどっちかっていうとそのなんだろう、こう革命を起こすものというよりはもっと創作に近いというか、その要はなんだろうな、もちろん革命を目指している人もいるかもしれないですけど、例えば、まあ、AI とかまあそうなのかもしれないけど、でもそうは言ってもなんか一つ一つっていうのはそのなんて言うんだろう、こう大きな何かに向かっているというよりはこうそれぞれの何だろう、こうその人なりの興味のその極限というか別な世界を見たいっていうモチベーションの中で動いている気がするし、実際その AI とかそういうものが何て言うんだろう、こうどういうものかっていうのも漠然としているというか、このはっきりとした目標ではなくてなんとなくのやっぱイメージとしては共有しているかもしれないけど、そうではないよう、なんだろう、はっきりした何かではないような気がするから、なんかちょっとあんまうまく言えないけど昔の革命とはなんか違う気がするんですよね。なんか今の言ってるイノベーションとかっていうのがもっとなんだろう、こう多発的に起こっているというか、なんか何かに中心があって起こってるっていう感じはしないっていう感じが、確かに最近の新イノベーションって、例えばエネルギー革新を起こそうとか、はい、そういう感じではあまりないのもたくさんありますよね。そうですね、もうちょっと周辺を広げていくとか、知られてなかったこういう自然もありますよとか、そうですよね。だからなんか もうそこはなんかもうちょっとうまく言えたらいいなと思うんだけど、でもそこすごい面白いテーマだし、まあ、うまく言えないの当然だと思うんですよ、同時代だから、探りつつですか、でもそのちょっとこの10年で出てきた清さんとか浜田さんのモチベーションもちょっとそういうとこありましたよね、まあ、一見するとそのデジタルファブリケーションですから、いやそれこそ革新じゃないかとか、まあ、新しいものに挑戦してるじゃないかっていう、こうものだけ見るとまあうねうねしてたりするので見える人もいると思うんですよね。ですけど、まあ、これも私も一瞬結構その新しいものをやろうという意識が時代の長寿的にやってる印象が結構先先入観としてはあったんですよね、デジタルファブリケーションをやって、でもこのお二人の話聞いてると、まあ、それよりもむしろこう、まあ、100年をと対照的にそのことによってできなくなってきたものをデジタル技術によってできるように戻すっていう、まあ、まさに石上さんおっしゃってたように、今までなんか無理に捨ててきたものを拾えるようにすることにかなり尽力されているように見えたんですよね。だからそこはもしかしたらすごく今までにない新しいものっていうふうに一見見えるだけに、そうでもなさそうなのがちょっとこれをこの座談会をやって見えてきたところだったんですけど、そうだから、まあ、デジタルファブリケーションとか、まあ、要は物を作るところ、要は物の作り方だけに着目してその建築を新しくしていくっていうのは100年前的かもしれないですよね。そこだけ見ると、だからもっとやっぱりその物事のやっぱ僕はやっぱ価値観だと思うんですけど、物事 の価値観が一つの方向に向いてないっていうところが結構僕は今の時代をこう救う結構大きなテーマかなと思ってて、それもあってその一つの建築のその大きいムーブメントとか、まあ、そういうものの役割っていうのがあんまりなくなりつつあるっていうか、それよりはその建築がもっとたくさん答えを増やしていかなきゃいけないっていうか、まあそういう感じをちょっとしますね。こう散発的に起こっていくっていう、やばいじゃないですか、雑誌が売れなくなるじゃないですか
雑誌って100年っぽいですよね。100年っぽいですね。じゃあそれはね、私も編集者だから本当に感じるんですけど、結構こう編集者やってると最近建築ジャーナリズム元気ないねみたいなのよく言われるわけですよ。そのいやかつてのあのみんなが新建築読んでるとか、みんなが建築文化読んでるみたいな頃とは違うんですよね。でそれはやっぱり雑誌で特集が組まれると、みんなが読んで、みんながそれをまあ飲み会とか仕事とかでいろんなところで話題にしていく。で今も別に、まあ、それを生業にしていますから、まあ、日々こういうのどうでしょうって出してるんですが、それなんか質として負けてる部分もあるかもしれないですけど、というよりかはこの1個の情報が昔みたいにみんながそれにこれだよねみたいにならないだけであって、量は出してると思うんですよね。それは雑誌ではすごく感じでも、ただその特集みたいな感じで出すから一極集中化させたいっていう思いで出すっていう、まあ、構造自体はおっしゃる通り100年っぽい、ね、なんか雑誌もなんか1年遅れぐらいで出した方がなんかいいんじゃないですか。なんかあの新聞とか見ててもなんか速報を見た後で朝刊とか見ると大体速報で読んだことが載ってるじゃないですか。なんかで次の日だとなんかあんまありがたみを感じないけど、1年後ぐらいだったらなんかこういうこともあったなっていう、なんか見返し的ななんかそのもう誤差で、要はスピード感でいくとどうしてもあの速報的なもの、まあ建築のメディアでも速報的なメディアありますけど、そういうものには勝てないじゃないですか。なんかだから別に1年後出すっていうのはちょっと冗談で言っただけなんですけど、まあ何かそのあのスピードか、いわば今までそのメディアとか雑誌とかってやっぱそのさっきも言ったその新しいって価値観においてその新鮮さが重要だったと思うんですけど、そうじゃないところでなんかできると面白いかもしれないですよね。適行したら30年前のものが届いてきてそれを今の感覚でこう見れる。そう、30年前とか結構面白いかもしれないですね。なんかそうですね、年代隠しとくと、ね、そう来月何十年前の届くんだろうとかって感じでなんか毎回自分の価値観が試されます、ね、なんかそうなんか新しいもの届くよりも100年前のも来月届くかもしれないとかって思ったらワクワクするかもしれないですよね。なんか不可能ですが面白そうではあると思う。あと少しで質問来てます、はい、いや YouTube の前にもしあれば、あの石上さんがあのいらっしゃる時間があの限られているので、この回自体はもうちょっと続くんですが、あの主に石上さんに対して質問がある方があればここでまず一度お伺いしたいと思うんですけど、いらっしゃいますか。いらっしゃらないかな。あ、どうぞ。YouTube の方が。ありがとうございました。石上さんのその話の中で私も建築の設計に携わっているので、はい、その海斗工房の、 あの鉄骨像はやっぱり張りがあるっていう、はい、あの建築ってそういう型があるよねっていうのはすごい印象的だったんですけど、はいはい、一方でその地下に掘られたあのレストランの時 の、はいはい、あのガラスは枠がないじゃないですか、うん、ないですね、はいはい、あれがすごくあの個人的に引っかかるっていうか気になってるところがあって、はいはいはい、あそこに枠がないっていうのはその石上さんの中で建築っていうその枠組みを、うん、なんていうのかなに入れなくてよかったものなのかどうなのかっていうのをちょっと伺ってみたい。そこはちょっとまた別な文脈になるんですけど、僕があのハウス&レストランをこう一番こう印象に残った時っていうのはガラスが入ってない、掘り出したばっかりの時っていうのが外なのか中なのかわからないっていう状況ですごくいいなと思ったんですね。で一方で建築にしなきゃいけないんで、じゃああれを内部空間にしていくっていうところに対してすごくあの不安があったんです。なんかこの内部空間にした途端にもうダメになっちゃうんじゃないかとかっていういろいろこう考えて、じゃああれを内部空間に、まあ、ガラス入れるときに内部空間に見せる、まあ、一つとしてこのなんだろう、こうガラスのこうはめ方とか、まあ、そういうとこをいろいろやってたときにあれが建築っぽく見えちゃうと難しいかなとか逆に思ったんですね。で例えばガラスをこう割って3枚、まあ、そっちに割った方が入れやすいわけですけど、ガラスを割って
あそこにこう目地を出した途端に、まあ、その要ははっきりとその境界面が認識されるから、もうインテリアと外部の境界線がはっきり分かりすぎて良くないんじゃないかとか、まあいろいろこう試行錯誤してって、まあ、結果まあ、あれはこう絶対に割っちゃいけなくて1枚にしなきゃいけないし、1枚にした時にあの枠をこうつけると、その何だろうですかね、手数が多すぎて、あの建築のそのこの要はこう掘って流して掘り出すっていうところの、あの手続きに対してそのディテールが細かくなりすぎちゃって、もっとその要はあれこう掘って流して掘り出してはめるぐらいの感じじゃないとダメなんじゃないかってっていうところでなりました。ありがとうございます。すごい勉強になりました。解凍工房とはまたやっぱ違いますよね。ちょっと違いますね。うん、僕はハウス&レストランは雑誌の取材で現場も見せていただいて、本当にガラスがはまる前の状態を知ってるんですけど、あれだけでやっぱり成立してました。はい、うん、でもカイト工房ではリブガラスを使っているので、だいぶそのガラスの扱いは違うなと思うんですけど、カイト工房の時はどう考えたんですか？カイト工房の時は、どこの部分ですか？外壁のガラスですね。リブをガラスリブ立てといて、でガラスはめていくっていう。そう、カイト工房の時はむしろそのあそこを外部としてこう要は何だろう、こう見せるというよりは、僕としてはファサードっていうのは結構重要だったんですよ。そのなんでかっていうと、そのあそこの要は大学のキャンパスの中に立ってるんで、一つ一つの建物をがみんなちゃんと四角いボリュームなわけですね。で四角いボリュームでちゃんとファサードがあってっていう状況の中に開拓工房を作るってとこあったんで、そのコンテキストの中でこう四角いこの区形のその建物っていうのは割と重要で、まあ、それで少しちょっと歪めたりはしてるんですけど、でも四角形っていうのはこう保ってて、でそのファサードっていうのもしっかりとその何だろう、こうボリュームとしてこう見せていくっていうところは結構重要だって、まあ、そこのリブとの関係性はちょっとあれですけど、そのガラスを外から見た時にこうしっかりとボリュームになってるっていうのは結構重要でしたね。だから結構建築っぽいですよ ね、 すごくね。そうですね、うん、だから、まあ、クラウンホール好きなんですけど、まあ、ああいうなんかこう四角いちゃんとボリュームになってるっていうのが、うん、僕の中では大事でしたね。あれはあれは屋根だけだとダメだったって感じです、うんうん、ちょっとボリュームの話と変わっちゃうかもしれないんですけど、カイト工房にちょっとで伺いたかったことがあって、まあ、こういう万年とかいう射程で話をしてますから、はい、軸組みと礎石っていうんで、はい、まあ、これはまあ私が日本建築ばっかりやってるからっていうんで、この、はい、特集だいぶ軸組み像寄りなんですけど、はい、まあ、一方で西洋だと礎石像がっていうことになってきて、はいはい、それは結構なずっと長い歴史が人類がありますよね。だから100年ディテールぐらいまでは、はい、はっきりと軸組みと礎石ってやってきたと思うんですよね、うん、はい、でまあ、コンクリートになってからもちゃんと芯を作っていて、まあ、木造軸組み的な作り方でコンクリートも作りますよね、はいはい、そういうその礎石か軸組みかっていうのは、うん、まあ、意識されますか？カイト工房はかなり僕は軸組み像の傑作として見てもいける。それは僕そう思ってます。あれは軸組みというか、その潜在で出来上がってるってところがすごく大事だったん でそれに対してこう表面が張られて躯体になるっていう、まあ、やっぱさっき言ったようにあれがその、まあ、結構よく質問されるのが、まあ、それでまあ梁の話したんですけど、要はよく質問されるのが、なんであれ天井張んなかったのってやっぱ結構言われるんですよ。やっぱりあんだけ抽象的な空間作るんだったら、うん、天井張る要はべきなんじゃないかで、床も、まあ、できた当時はあんまり物もなかったから、コンクリートの平らな床と天井面で作るべきなんじゃないかっていうのはよく言われるんですけど、僕はまあそのなんだろう、空間の相対が重要なわけじゃなくて、カイト工房はやっぱ構造が重要だったんですよ、やっぱり、うん、軸をね、見せてなんでその潜在で全て出来上がってるっていう形がすごく大事だったんで、まあ、そういう意味ではすごい軸組みっぽいと思います、うん、
地中のレストランも 何像とも言いにくい言いづらいですね素敵とも言えない感じがします、ね、生産的には何と分類する申請上は株式行動になってますそうなんですねちなみに礎石像は関心はないんでしょうか礎石像いやめっちゃ関心ありますよニューヨークのねあのメイソンリーのレンガレンガのブリックはそうだし礎石像自体はやっぱりその何ですかこうそれこそ重力とも一対一で向き合ってるような感じなんで、まあ、それは一回はどっかでやってみたいなと思うぐらいなんかどう積むかっていう積み木とか燃えちゃうそう燃えちゃいますそうなんですね。なんかこの万年ディテールみたいな感覚で見るとこう結構世界の礎石像を見てても結構面白くて、はい、やっぱりこうすっごい古いやつはやっぱりこう単に積むだけでできるような礎石になってたりしますよね、うんうんはいはい、でそれがなんかやっぱ鉄器銅ができてくるとすごい複雑なレリーフを作り出したりとかいうことで結構礎石って単純に積むだけでもこう歴史があると、うんうん、でそのこうあれ軸組みであれだけ今までやってなかったことをやられたから礎石でも何らかの驚きがでも鉄骨はやっぱ軸組みっていうのはやっぱすごく僕はそれを思ったのはあのミースのナショナルギャラリー改築した改装した時に一回バラして組み立てたって言ったじゃないですか、まあ、あれが現代建築で、まあ、あれってまあ日本の社寺仏閣とかでやったりするけどなかなかやっぱね近現代でああいうリノベーションの仕方っていうのはなかったところで、あれを一回バラして組み立てて、で、まあ、チッパーフィールドが提案したのかわからないけど、でも僕あれはすごいなと思ったんですよね。そういうの憧れるんですか？一回バラバラにしてまた組み立てて、そうやってほしいです。いや面白いな。で今日話を聞いてて確かに海外編に行ってもいいかもしれないですね、うん、これ日本出た意見としては100年ディテールでなんか中途半端に海外を入れてるから全部日本建築士で通した方が良かったんじゃないのっていう意見をいただいたんだけどちょっと今後はこの道具を使って世界の建築見ていくっていうのもすごく面白そうな気がします。そうですね、全然その木だからジョイントのことばっかり言ってるのであって、うんうん、礎石像なら積むだと思うんですよね、うんうんうん、それは現象的な積み方と専門化された積み方と、はい、量産化された積み方といろいろ出てくると思うんです。それはかなり抜けてるのでそれやった方がいいっていう感じの内容なんですね、うん、だからこの万年千年百年十年って見方で、はい、まあ、現代建築も結構語れてしまったし、はい、石上さんの建築もここ万年っぽいとかっていう語り口はできたのでそういう語り口でどこまで建築の理解を深めていけるかってことを今後も挑戦してみたいですよね。そうですよね、だから建築史に出てくるような話を建築の教科書に載っているようななんか暗記すべきワードではなくてクリエイティブのためのツールとして会話に出てくるものにできないかっていうまあ提案でもあるんですよね、はいはい、まあ、その取り組みだから石上建築をこの枠組みである程度語れたと思っていいでしょうか、はい、また呼んでくださいそうですよね、まあ、ちょうど石上さんのお時間が来てますので、はいはい、ここでひとまず、はいはいはい、ありがとうございました。ありがとうございました。じゃあ一旦ここで石上さん退席されますので皆さんもう一度大きな拍手でお願いいたします。どうもありがとうございます。じゃあ門脇さんこちらに来ていただいて今の石上さんのお話も受けて他の建築家の方のお話も入れてもいいですし、ここから思いっきりマニアックに話を振っていくっていうのもありかなと思いましたけど、この2人でずっとマニアックな話してましたもんね。いやそうなんですよね、なんかこう、うん、打ち合わせして万年ディテール誰呼ぼうかみたいな話をしてるときにこの人だったらこういう話をしてるくれるよねみたいなことを打ち合わせでもそれ収録すれば資本になるんじゃないかぐらいの感じではありましたね。ちょっと振り返りをしましょうか。そうですね、であれば、うん、伏見さんにとってこの特集、ええ、まあ
作ってから気づいたことたくさんあったと思いますけど、どんな気づきがありましたか？そうですね、まあ、やっぱりその、まあ、細かい気づきでもいいですか？結構共通してるなっていうところなんですよね。そのやっぱり古い古建築と現代建築を共通したときに、僕なんかはその、まあ、今は現代建築雑誌の編集者ですが、まあ、昔の大工の古文書を一生懸命読んでたわけですよ。でそこでまあ例えばあの江戸時代とか中世末の大工技術書を読むと、まあ、大工がまあ何に葛藤してたかっていうと、建築を作る時の中積みっていうか柱芯とか芯ですね、芯の問題と部材圧の問題の誤差をどう捉えようかとかいうことに結構いろいろ頭を使ってたりするんですね。まあ、建築計画するときって芯で計画するじゃないですか。ですけどそこに部材の厚みはないわけですよね。それはあの柱の、まあ、例えば柱芯でしたら柱の中心と柱の中心の距離に過ぎなわけですよ。でそれで柱形の大きさによって実際の柱と柱の距離変わるわけですから、芯で計画するけど実際は部材圧によって空間の広さ変わるみたいなことが起こるわけですけど、それはもう結構当時の大工さんもまあそういうことを問題にしてやってたんですけども、まあそれマニアックすぎてその手の話ってなかなか現代建築の雑誌作ってくるそういう話を建築のことすることはないんですけど、意外にこう投げかけてみたらこう全然現代でも悩みの中心にあったっていうことがですね、僕にとっては大きい学びでしたね。いや実務的には本当にでもそうですよね。まあ、さっき石上さんが言ったように仕上げ貼って隠してしまえば何とでもなるんだけども、うん、でもそういう問題でも実はなくて、うんうん、どうやって組み立てが理路整然としているか、これはすごく大事な問題なんですよね、うんうんうん、作る人たちにとって何なんでしょうね、これ、うん、だからなんかそれが美しいとかっていう問題でも、うん、多分必ずしもなくて、天井張ってもそれはあの変に作っちゃったら気持ち悪いんだと思うんですよ、うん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 、構築の過程がまあ整理されているっていうことの気持ちよさありますよね。それまあ、どこから来てるのかって結構難しいんですけど、まあ、例えばねこれまあマニアックな話な上に身内にしかもしかしたら伝わらない話を差し上げますと、せっかくトークイベントだからそういう話雑誌には書かなかったこと、例えばねこれが OB の方もいるから分かると思うんですけど、僕なんて早稲田の建築試験出身でこうみんなでこう大工技術書を一生懸命読むわけですよ。でここに出ていくようなあの六紙掛けみたいなことが大工文書に書いてあってですね、こう一生懸命これはこういう理由でここはこうなってるはずだみたいなことになるわけですね。でそうするとさっき言ったように、あそうかと、あのたるき2本ずつ行くっていうのは最後に桁のとこでたるき2本に桁を挟むためにやってるんだっていうふうに一応こう結論に至るわけじゃないですか。でもなんか分かった気になってるんですけど、でもそもそもなんで桁になんでたるき2本で挟まなきゃいけないんだろうっていう、それ束さむっていう古文書には書いてあるんですけどね、なんでたるきで桁を束さまなきゃいけないんだろうかみたいなことを話してたら、私の師匠の中川武史先生はですね、人は束さみたいって言ったんですよまあそういうこともあるっていうことですよね。非常に理路整然と構築を語ってきたのに最後はやりたいんじゃんみたいなでも挟みたい、石上さんがさっき話してたね、あのいつの間にか、わけわかんないものになってしまうってことと関係してるんじゃないかと思うんだけど、束さみたい欲望が人間に最初から内蔵されてたとは思えないので挟みたい、うん、多分ねそれは人間が考えて、まあ、作ってた過程において、でも人間を離れて自然なものになった、なってるんだと思うんですよ、うんうん、そういう状態で建築ってあり得ると思うんですね。明らかに人工物だし、人間の人為から出発してるんだけども、うん、でしかも自然界にはないものなんだけど、うん、非常に自然に見えるっていう。そうですね、うん、すごい面白いところですね、建築の自然に見えちゃうんですよね、人工的にやってるのに、うん、でこれが何に根ざしてるのかわからない、もしかしたら人間の生物としての特質に根ざしているかもしれない、うんうん、ので犬から見たら全然束さみたくないみたいなことがあるかもしれませんがでもあのとにかく人為から出発したものがいつの間にかあの自然なもの、でもこれは自然界にない自然に落ち着いてしまうと
だからそれがどこまでがさっきのね石上さんの建築もそうですけど、どうやったら恣意的っていうじゃないものに見えるか、自然に合ったものに見えるかっていうのをこう人間を相対化すると結構面白くて、今前さんに今門脇さんもおっしゃった話ですけど、まあ人間は頭を使うので、人間も自然の一部だと思うと、こんな妙になんか理路整然としているのはもしかしたら人間にとってはめちゃめちゃ自然なのかもしれないっていうことですよね。だから言葉としては人工と自然って対義語みたいに使われますけども、まあ、ある範囲の中であれば人間が作るものっていうのは人工的な方が自然だっていう発想だと思うんですよね。で、そこがでその他かがすごく難しいっていうことじゃないですか。だからこれなんてもうやっぱ千年も経ってみると非常に人間的で自然になってるっていうことにも言えるのかなっていうふうに思うんですよね。人間が集団で分業化して作った時にこういうことをするんだっていう話なんですけどね。まじまじ見るとまたこれだけで語れちゃいますよね、永遠といやその細部はいろいろそうなんですよ。でも確かにそれたくなる、それはそうだよねみたいなことはいっぱいあるわけで、そのたるきだけじゃなくて、そのたるきとけあのいやでも僕なんか、ね、ゲストこの和社を呼んだ時の空気感今思い出してしまったんですが、2人でこうやって喋ってるとちょっと向こう引いてる感じがするんですねで今会場との距離感に、あ、この人たちちょっともしかしたら引いてるかもしれないみたいな感じでしょ。いやいや僕はあの気持ちは一緒のつもりだったんですけどいやでもそのすごくインタラクティブだったっていうか、あの 生中継っぽかったのはですね、あの、まあ、ちょっとずるいんですけど、これちょっとこう本になってる、まあ、一応本だから残るじゃないですかずっと。でその僕らに対してこのゲストで参加いただいた話者の方々には申し訳ないのは、僕らの中では、まあ、今日もちょっと感じられたかと思いますけど、10年っぽいよねとか万年っぽいよねが僕らの中で当たり前になってるとこからスタートしてるじゃないですかですけどこうゲストの人はこうなんか誘われたけど前年に出てるってなんだろうみたいな感じで参加して、心の中やたら盛り上がってて、なんか会話してるうちにだんだん、あ、そういうことねみたいなことが分かってる、分かったぐらいで座談会が終わるっていうねでそれが出版されるっていうことなんで、ちょっとゲストにだいぶ不利な展開でしたね、うん、いや小国者は千年っぽいからダメなんですよみたいな、そんな議論もしてたもんねそうかもしれないですね、うん、あ、だからその辺が結構記念本っぽい話だって言って出てきましたよね、うん、要するにこう千年で言ってるのはこう いいねってなったらそれを繰り返し繰り返しあの真似て洗練させていくのが千年っぽいねって話になったので、それってまさに雑誌じゃないっていうかディテールじゃないってなって、いや結局千年前みたいな美学をやり続けてるのがこのディテールの雑誌で、いいディテールが生まれたらみんなで真似して、ここは真似するけど自分はいいように洗練するみたいなことが繰り返されて、なんかすごい究極的なディテールが生まれるかもねっていう話が出てましたね、うん、でもさっきの伏見さんの話よくよく反芻してみると面白いですね。そのつまり千年っていうのは、人間が社会化した時の、社会的生物となった時の自然であるって話、あ、そうですね、今僕すごい遅れて遅れて感動してくれたんです、遅れて届いて確かにな、そうですね、ですよ、そうなんですよ。そう思うとなんか、まあ、当時の人の恣意性が含まれてても、なんか恣意的なことをするものなのだって人間が思った途端に、それが人類人間っていう自然なんだって思うと、それがしっくりくるものになるんだと思うんですよね、いやなんか万年だとまだ人間が人間になってないっていうか、まあ、要するに人間ってあの自分たちで環境改変をしてその環境によって作り変えられちゃう生き物なので、あの建築を作ることによって我々人間もあの生き物として作り変えられてると思うんですよ、だからね万年の人たちはちょっと同じ人間として想像できないところがあるというか、そうですね、千年はね僕ね結構自然に分かる、あ、こういうことしたくなるよね、分かりますか、万年はなんか別の生き物じゃないかみたいな、そうですよね。でさ、木を切ってきて、食いや食わずの人ですよ、それが土に立てるって、なんですかねこの衝動僕はあの千年以降の人だから分かんない、伏見さん分かります？いや、あの想像したいなとは思って
ってるんですよね。そういうことを自分が技能もなく道具もなく、でも寒い食うものもない中で、でも死なないように何か作んなきゃいけないって時に、その残された旅力と多分死ぬまでの限られた時間内で何かしなきゃいけないっていうのか、何を作るかなって。でも あるじゃないですか、日本にもその木造のストーンヘンジ的なやつ、うん、何でしたっけ、その桜町遺跡とかにあるんですよね。あれ桜町遺跡って何年前ですか。ちょっと正確には今すぐ思い出せませんけど、そうですね、5000年前とかですかね、うんうん、その人たちが、うん、5000年前の人たちが木を切ってきて、うんうん、ただ建てるだけなんですよね、うんうん、僕、ま、本当に共感できないいやまあそれストーンサークルとかも、うん、そうまあ、だからものすごく憧れるところはあると思うんだけど、ね、うん、まあ、よくはそうなんですよね。なんでそんなことしたんだろうって分かんない領域はありますよね。分かんないですよね。でだからね、最初この企画を立てた時に、まあ、万年を話してくれる人は、まあ、すぐ見つかるだろうと、うん、かっこいいから万年って憧れなんですよね、うん、でも千年はちょっと難しくないっていう議論もありましたよね。うん、千年って要するに千年に建築が向かってしまうところだし、うん、プロ化していくところだし、まあある意味でなんていうかマンネリ化も起こってくるところなので、それを面白く語るってどういうことだろうってちょっと我々としても想像がつかなかったところがあって、うん、でも羽鳥さんとの対話ですごくいろんな発見があったし、千年がむしろ我々の中で見直された感じありませんでした。そうですね、だからちょっと見余った感もちょっとありましたよね。なんとなくですけど、その部材を揃えるとか綺麗に配列を並べるとか、そういう建築って今の建築家からするとちょっと古く感じるかもなって思っちゃってたんですよね。だからその綺麗にこことここを揃えるとか、物がまあミニマリズムみたいな感じで、まるで何も物がないかのように見せるみたいな世界観を今の人たちは嫌がって、でそこに組みされるのを良しとしないかなって思って、千年はどなたを呼ぶか結構悩んだんですよね、うん、ですけどまあでもいや引き続きそれはまだ先端で、まあ、そこにはそこの余地が全然あるってことが分かったのはちょっと見余ったかなっていうふうに思いましたね。だからさっき少し話しましたけど、羽鳥さんと議論した時は、ある集団が独自の美学を作ってしまう、つまり美を作っちゃうんですよね、うん、でそれが非常に面白いなというのがこの記事の発見だったし、でも今日そのまたね伏見さんと話していて、その独特に独自に作ったはずの美が実は人間の生物としての自然な状態を表している、これもなんかすごい緊張感で作ってるとも見えるし、なんか人間って集まるとこういうことしちゃうよねみたいな風にも見える。そうなんですよ。だから中川武史タバサみたいは結構僕は真理だと思ってるんですよね。並べちゃいたい、うん、揃えたい、うん、はやっぱあるんだろうなっていうふうに思いますね、うん、なんかまだまだ発見があるなと思ったんですが、実は一番困ったというか難しかったのが100年ですよね。そうですね、まあ、いろんな人がもう、ね、いろいろ語りきってきてる時間の尺度ですよね、うんうん、まあ、難しかったのは、まあ、あんまそもそもディテールの話にあんまりならなかったんですね、うんうん、その辺がすごい、うん、話もまとまりきらなかったなっていう感じがありましたけど、まあ、ちょっと金過去すぎて、うん、相対化して見れてないところもあると思うんだけど、うん、でも今日石上さんと話してて確かに革命路線発明路線っていうのは明らかにこの時代の気分じゃないですか、なんていうかな、人間の発明によって世界が本当に変わっちゃう時代なんですよね、世界どころか地球規模で、うん、でそれこそ地球環境問題なんていうのはこういうところが起こってくるわけなんだけども、うん、その人間の一人の人間の想像と世界が一新してしまうってことが直結する時代なんじゃないですかね、ここって、うんうん、そうですね。だから量を担うってそういうことですよね。一つの創作物じゃない。で千年の時はそれがいいなと思ったら真似るっていろんな人が真似てくっていう話もあるけど、それは人を介して真似てくので、その大量にとはいえ大量にできるわけじゃないけども、まあ、こうやっぱり工場で大量に作るってことになると、まあ、そこまでの巨大な話になってくっていうことをはらんでますよね。
だからそういう見方で見るとまた違った100年リテールの語り口ができるのかなと思いました、だからあれでしょ、あの一人の人間の才能が世界を変えるっていう物語が成立したんですよね、この時代は、コルビジェが現れて近代建築を全て変えましたみたいな、まことしやかな伝説が生まれてしまうと、そうですね、だから、ちょっと挑戦的に言うと、やっぱり建築ってこの100、今現代の建築は、教育のこともあるかもしれないですけど、その100年前のこの辺りのことがかなりベースになっていて、しかもこの辺の話を抑えている方が多いので、 すごくその実際よりも重たくなりすぎてるなっていう実感はあるんですよね。ですから、それは別にコルビュジェが偉大じゃないってことを言いたいわけじゃなくて、偉大なところいっぱいあると思うんですが、とはいえこういう尺度で見ると、100年リテールに過ぎないっていう見方も、多分時には持った方がいいんだろうなっていう思いも あるんですよね、この企画が。いや今日だから、その意味は僕すごく分かりましたけれども、今の話だとね、コルビジェが近代建築を全て変えてしまったっていう語り口はできるし、でも、実際調べるとそんなことないよって言い方もたくさんできるじゃないですか。でも今日石上さんと話してて、それはもはや古くないっていうのは結構いいなと思ったんですけど、つまり100年的に相対化できてたと思うんですが、一人の人間が建築を全て変えちゃう、そういうようなあり方そのものがもはや100年っぽいって。いや、それはハッとしましたよね、さっきの話で、ハッとした。で、まさにさ、我々そういうところの強迫観念持ってるじゃないですか。持ってるし、石上さんの建築はどちらかというとそう革命的に映っていましたから、すぐ最近の建築は何も変えてないからダメなんだとかって言説が通用しちゃうからね、でもそれが100年っぽいっていうのはね、すごくいい発見だった今日。そうですよね、発見でしたね。しかも石上さんがやっぱ 僕には結構革命的に新しいことをやってるように建築自体だけ見てると見えたんですけど、初期はそういう意識だったとおっしゃってましたね。でそうではないんだっていう、ここ10年で変わったとおっしゃってましたね。それはすごい多分石上さんだけの時代感覚じゃないのかもしれないと、でもやっぱりね、人間の一人の例によって世界が変わってしまうっていうのは、それは明らかに人間社会が非常に人為的に、人工的に人間の創造の内部だけで作り上げられてたからだと思うんですよ。でつまりその人間の内部的な世界が世界を全て覆って社会システムを覆ったからこそ、一人の発明がそれをガラッと変えられるわけじゃないですか。でもその外部が必要だよねっていうのが、この10年の議論で、それ確かにそうなんですよね、だからそんな危険だもんっていう話でしたね。人間が考えただけで世界が変わっちゃうとかって、いやそうですよね。だからなんか話せば話すことなんか万年では足りないような気もしてくるっていう感じはあるんですけど、でそれで10年になると、やっぱり人間世界の外部がもう一度問題になってきて、でこれこそが1000年と100年を通じて我々が建築に関わる我々が捨ててきてしまったものである。でその捨ててきてしまったものをもう一度取り戻す努力工夫するって、これすごい結構ねじれてる議論なんだけど、つまり万年の頃とかにはリテラルに文字通りに人間が考えてない外部があったんです、本当の手つかずの自然みたいなのが、むしろそこから構築しなきゃいけないから、手つかずが基本ですよね、でその手つかず自然が、建築家という職能に征服されていき、で100年ではもうそれが社会を覆い尽くすようまでになったと、でもそれはすごく危険な世界で、今度はそのでも手つかずじゃない自然さみたいなことを、自然って言っていいのかな、人間の手が及んだ人間の外部をどうやって召喚してくるかっていうのが10年かなって、今議論してると思います。だからこれ読むと万年、10年はもう一回万年に戻るんですねっていう話をよく出ましたね、よく出るんだけども、なんか そうでもないなと今日の話を、聞いててちょっと僕視界が開けた感じです、そうですね、万年じゃないかもしれないですね、10年が立ち戻ってるのはね。そもそも人間じゃないっていうところだとすると、億年、人間が介入した人間じゃない何かなんですよ、きっと。ああそう、
例えばだからタバサみたいみたいな感じですそういうことですね実は結構それ10年っぽいいやその枠が言ったやつですね人間的な、まあ、それはそうですね、うんまあ、あと今門脇さんがまとめられたところでやっぱりハッとしたのはこの100年の座談会ではやっぱりその、まあ、皆さんあの社会と対峙してるんですよね。だからこう生産背景がこうなってるので、自由に建築家ものづくりができないのでそれに、まあ、反対したいので、自分でここを作ってみましたとか普通だったらここに使われる部材をこっちに使ってみましたとか100年の間に覆われてしまった社会構造とか生産のシステムに対するアンチの行動を取ろうとされている傾向を感じるのでそうするとその社会に対して見てる世界はやっぱ人間社会ですよね、うん、だそれは先ほどの話と通じるんだろうなって思うんですよね。あの、うん、まさに万年は、自然との戦いで、まあ、自然を手なずけていく手なずけていくって言っていいのかなそういうような生々しい戦いの世界、うんだったじゃないですか。で1000年になるとねもうちょっとチームの話になってくるんですよね、うん、社会まではいかないけども、ね、チームの話終戦に座が生まれてって話が出ましたからね、うん、で100年になると、うん、これ完全に社会の話で、うん、顔が見えない誰か、うん、と構成されている社会っていう意味での社会ですよね、うん、で10年になると今度は人間社会外のことがまた問題になってくる、うん、そこと対峙するようになってくる、うんうん、そういう見え方もできますね、うん、この4つのでそれがかなり具体的なディテールとか構築法とかってことと絡めて語れるっていうのがまた面白いんですね、うん、そうですね、うん、そこまでやってないですけど、うん、いやそれなんかすごい課題とか面白い議論なんじゃないですか。面白いと思います、うん、具体的なディテールを、うん、あの今言った枠組みみたいなことでもう一回点検してみるっていう、うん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 、そうですね。それが一つの方向性だと思います。あと話戻っちゃいますけど、あのさっきの石上さん が帰られる直前に話した礎石像の話、あれやっぱりしっかりやっとかなきゃなっていうふうに思うんですよね。でそれをあれ礎石像の話を万年とか千年のところでしっかり押さえておくと100年の見え方変わるっていう話があって、で石上さんがおっしゃってたのは鉄骨像、まあ、軸組像なんですけど、実は礎石像的なとこあるんじゃないかっていう見方もあり得るって話をまあ伺ったことがあって、これがあの1個前のプルーベのやつありますかね。これのプルーベのとこはこうあのこう部品を構築していくので、まあ中積みがいらない、あの芯を作らなくてもあの軸が作れるっていう文脈で門脇さんご紹介されてるんですけど、まあ確かにそうで、だから部品自体に構築の仕組みがあの入り込んでいる、だから組み立てれば自然と構築されていくっていうこと、それはそうだと思うんですけど、だけどよく考え、それは正しいと思った上でその背景を考えると、礎石像にそもそも中積みがいらないとすれば、これ実は軸組像なんだけど積ん